僕待ちきれないな。うわー、すごい景色。罠に使えそうな地形があるね。ジェマさんとメタはまだのようですね。ここで待ちましょう。ごめん、待たせたね。大丈夫ですよ。皆さん揃いましたね。森か。きっと木がいっぱいだよね。森って感じで。いやいや、ではこの目で見に参りましょうか。出発だよ。そういえば星の隊が先に森に行ってベースキャンプを作ってるんだっけ。ええ、早々に向かったそうで。ってマジいいな。何者だろうあの人たち。こっちの森ってどんなところなのかな。見えてきましたよ。うわ、森森森って感じ。行こう。すごい。だよ。でっか。赤いよ。なんでだろう。成り立ちが気になりますね。おい、こっちだ。森にいる昆虫は花とか根とか実とか葉とかをめぐってのいくつかの共生系のうち双粉共生系に当たるんだけどさ、昆虫類が体に花粉をくっつけて、ああこれお願い。来ると思っていた。思うところありまして。あ、運びます。ありがとう。
今までどんな活動を？オリビアでいい。そうだな、ギルドには特殊な任務を請け負うチームがいくつかある。私たちはそのうちの一つだ。それって筆頭チームの？こっちがエリック、生物学者。知り合いだったか？学術院でお名前だけは。というかこの方を知らない人はいませんでした。この森最高。よかった。で、あっちがベルナー、技術畑だな。有名なところで言えば流撃砲の原理の開発者の一人だ。後で話を聞かせてくださいよ。ところで村はどうだった？はい、お話を伺うことができる土砂熊というモンスターです。森を村にあるのはモンスターよけのナルコのみ。ならば簡易キャンプを建て、そこを起点にさっき良さそうな場所を。ありがとう。了解。後で声をかけて。標本の瓶は何本あったらいいと思う？何本でも後悔するのだろう。遠慮しないでまた来てね。ああ、来たか。準備はいい？今回は私たちも歩きましょう。皆さん。それは助かる。あの生き物のそれじゃあ行こうか。この赤い川をたどろう。ここの水ってなんで赤いのかな？水が赤く見える原因はいろいろ考えられるよ。例えば特定のプランクトン型とか。他には植物由来の腐食酸が溶け出た結果とか。ここまで赤くなるのはあまりないと思うけどね。もっと珍しい例ではモンスターの影響で海が赤く見える現象なんてのも報告されていて。ああ、大丈夫。ここの水は人体に害はないよ。飲んでも平気だった。飲んだんですか？止められた試しがない。気づいているか？周囲に小型生物の気配を感じる。確かにさっきからちらほらと。そうなの？ちょっと調べてもいい？簡易キャンプを建ててからだ。だが、そうだな。敵意はなさそうだが警戒はしておこあちらの流れは水が透明ですね。本当だ、赤くない。どこから流れてきているんだろうね。そうだ、このままみんなで流れをたどってみようか。う。簡易キャンプを建ててからな。それにしても広い森ですね。面白いものがたくさんあります。それに何もかもが生き生きとしていて。ああ、見たいもの、調べたいもの、集めたいものがたくさんある。ありすぎる。寄り道したい。気が散ってしょうがない。いっそのことここに住んでしまおうか。ほらほら、集中。ま、いつものことなんだがな。ここだよ。設営しよう。サポート。
では土砂痕跡を探すんだね。痕跡はベースキャンプからここまでの間にもありそうです。見てください。茶色の体毛があります。土砂熊の特徴と一致。よく見ると長さやこれはもう少し探してみよう。これは何だ？土砂熊のものではなさそうだが。ゴワゴワの毛が落ちてるね。この辺りに何かありそうだ。一緒に調べよう。この辺りに何かありそうだ。一緒に調べよう。ここにもあるな。この爪痕、落ちている体毛の色。もしかするとボスのよう。この奥にもシルベムシが反応しているな。これはラバラバリナの綿毛。ラバラバリナとは？胸郭種のモンスターだよ。ほら、独特の麻痺毒種。まだあるかも。きっとそうだよ。ラバラバリナだ。この匂いだと麻痺毒の含有量は少なそうかな。ほら、こっちにも。色あせてない。住処が近い。いいよいいよ、怒涛の収穫だよ。これってやっぱり最高じゃない？頼もしいだろう。いつもああなんだ。でもいなくなっちゃったよ。まさか一人で？いた。ラバラバリナの麻痺毒にやられて。巣に触れれば奴を呼び寄せるだろう。だが行こう。サポートを頼む。起きろ、ネロスケ。任せろ。すまない。
でした。ベースキャンプに戻りましょう。君たちのおかげで。おかげで助かったよ。実は今もマヒドクのそれで私たちは土砂熊の調査を続け。エリックも目を覚ましたし、そこでなのだが、先ほどナタとはどうだろう。一時私たちにナタを預けてくれないか。ナタ、どうする？僕手伝ってきます。君は立派だ。これは君にしかできない。分かった、頑張っておいで。私たちは簡易キャンプへ向かいましょう。ナタならきっと大丈夫。あんたちょっといい？ねえ、武器の貯めた素材がもったいない？そういうわけで
セット完璧。あキャンプに何かが。これって。ついてこいと言っているのでしょう。ここは私が。こんにちは。挨拶もせず申し訳ありません。大丈夫？彼らの言う通りにしましょう。なって行ってみましょう。悪意はないと思います。あそこにもいるよ。蜂蜜を取っているんですね。森は我々のもの。先ほどは取り乱しまして申し訳ありません。あれは大事な後期人型12式うずく丸土偶でして、まさかマリアンヌを盾にされるとは逆らうことなどできません。もちろん他の荷物も大事です。見てください、あちこちに。他の生き物もいるよ。木に岩がついてるよ。危ないよ、下敷きなるよ。捕食してる。危ない。大丈夫でしょうか。大丈夫でしょ。あそこにも。きのこか。キノコ集めてるんだ。随分と古い建造物ですね。
これはいつ頃作られたものなのですか？さあ、ねえ、着いたった。おお、こちらが。登って登って。おいでよ。おいでや。この奥のようです。ほほう。ヒレス、この森は我々モリバーのもの。これはかなり古い。ごきげんよう。我々は無害です。あの小さな。なりません。正当なるシャバ代です。ですが取引、あの桃色の毛は大層素晴らしい。大きなものを追い払えば。桃色の毛とは。こうなったら仕方ないね。モリバーって言うんだね。エリックさんによるとババコン川西のこちらにも。よし、行こう。見つかった。逃げます。モリバーたちはどこで言葉を覚えたんでしょう。古い言葉も新しい言葉も混じっていましたよ。さっきのシャバダエってなんだろう。おそらく土地の使用料という意味だと思います。何か聞こえますね。おそらくいびきだ。静かに歩いて近づこう。いたね。
しましょう。聞きましたよ、モノモノ。大きな桃色。森にどんなモンスターがいますか？長いもの？白いのないキラキラを引きずることも。空の。そう、それ。我々の言葉を。ははー、お目が高い。森のこの言葉は古き我々がおすそり。しかしそれも過去のこと。我々クナファ村の方々と。そう、森に入るときはシャバ台をよこせなさい。寛大。小さな家を返して。当然です。我々今後もまた取引。例えば土砂熊の毛皮はお好きですか？茶色、大きな牙。なりません。茶色の毛皮は硬い。何より乱暴なボス。ボスは。それではまた取引してよ。土砂熊は群れを作り頭がいる可能性がある。群れは時に大胆な行動を起こします。さらに確認に行こう。はい、一度簡易キャンプへ。あれ、戻ってきたのか、鳥の隊。こっちはなんとかやってるよ。ベースキャンプもうまく回り始めたから、その分協力を求められたら答えてやろうじゃないか。皆さんの困りごとを聞きつつ土砂熊
給品を確認しますね。あ、頼んだ。あんたちょっといい？ねえねえ。もっと派手な方がいいかな。いつでも待ってるよ。どのカレーキャンプ？どのカレーキャンプ？仕上がりを楽しみに。どのカレーキャンプ？はいよ。はい、完了。